12月28日、中央競馬の競走馬情報です。レース予想や穴馬情報はチャンネル概要欄を参照ください。また、この動画での期待値高めと言っている馬はファンティアの予想とは異なる基準で評価しています。オッズにもよるのでご参考まで。それではスタート。中山第一レース、2歳未勝利、ダート戦 200m、目標タイムは1分 12.2 秒です。期待値が高めな馬はケイキ奇跡、パールホワイトイブです。中山第2レース、2歳未勝利、ダート戦 800m、目標タイムは1分 55.3 秒です。期待値が高めな馬はサンカルミア、デルマベーダ、ウィウィルウィンです。中山第3レース、2歳未勝利、芝戦 600m、目標タイムは1分 34.5 秒です。期待値が高めな馬はソルレースです。中山第4レース、2歳未勝利、芝戦 800m、目標タイムは1分 49.9 秒です。期待値が高めな馬はザ・ソード、北野マキシム、カイト・グートです。中山第5レース、2歳新馬、芝 2000m、目標タイムは2分 5.6 秒です。期待値が高めな馬はロードレグランス、トライデントです。中山第6レース、2歳新馬、ダート戦 200m、目標タイムは1分 14.3 秒です。期待値が高めな馬はドナレアです。中山第7レース、3歳以上1勝クラス、芝戦 800m、目標タイムは1分 49.3 秒です。期待値が高めな馬はマリネロ、ビスパメンテ、レッドバレンティアです。中山第8レース、3歳以上1勝クラス、ダート戦 200m、目標タイムは1分 10.5 秒です。期待値が高めな馬はスノーホルンロード、激ザル、グッドロマンスです。中山第9レース、一子賞、ダート戦 800m、目標タイムは1分 53.7 秒です。期待値が高めな馬はミスティックロア、グランサバナ、エスティメートです。中山第10レース、ベストイッシュカップ、ダート戦 200m、目標タイムは1分 9.9 秒です。期待値が高めな馬はリラックス、フィールザワールド、ロレンゾです。中山第11レース、ホープフルステークス、芝 2000m、目標タイムは2分 1.7 秒です。期待値が高めな馬はサンライズアース、ミスター GT です。中山第12レース、ファイナルステークス、芝戦 600m、目標タイムは1分 34.3 秒です。期待値が高めな馬はサンカルパ、西野スーベニア、トランキリテです。阪神第1レース、2歳未勝利、ダート戦 800m、目標タイムは1分 52.9 秒です。期待値が高めな馬はアンドゥーラ、黒田節、レガッタです。阪神第2レース、2歳未勝利、芝戦 200m、目標タイムは1分 9.6 秒です。期待値が高めな馬はタガノエクレール、クイーンカナロアです。阪神第3レース、2歳未勝利、芝戦 800m、目標タイムは1分 48.3 秒です。期待値が高めな馬はログラール、ライフセービング、ウォータープイプイです。阪神第4レース、3歳異常障害未勝利、ダート2970m、目標タイムは3分 10.9 秒です。期待値が高めな馬はソリタイオ、オールザワールドです。阪神第5レース、2歳新馬、芝戦 800m、目標タイムは1分 52.0 秒です。期待値が高めな馬はベラジオボンド、ソルトクイーン、アルジャヒリです。阪神第6レース、2歳1勝クラス、ダート戦 800m、目標タイムは1分 53.7 秒です。
期待値が高めな馬はコットロ号、ブリーズオンチークです。阪神第7レース3歳以上1勝クラス、芝 2400m、 目標タイムは2分 27.2 秒です。期待値が高めな馬はアドマイヤハイジ、ドゥルブレンズです。阪神第8レース3歳以上1勝クラス、ダート 1400m、 目標タイムは1分 24.5 秒です。期待値が高めな馬はローラスのビリス、エムズマインド、メリタテスです。阪神第9レース春町月賞、ダート 1800m、 目標タイムは1分 50.7 秒です。期待値が高めな馬はマテンローガイ、ダノンフロイデ、プラービです。阪神第10レースフォーチュンカップ芝 2000m、 目標タイムは2分 1.6 秒です。期待値が高めな馬はシュタールビント、スマートファントム、エングランタインです。阪神第11レースエテルギウスステークス、ダート 1800m、 目標タイムは1分 49.1 秒です。期待値が高めな馬は当節ミッキーヌチバナ、エクロジャイトです。阪神第12レースカウントダウンステークス芝 1200m、 目標タイムは1分 9.1 秒です。期待値が高めな馬はスーサン・アシャ、名称エニシア、ブレスレスリーです。ここからは出走馬の中で馬娘に実装された馬たちの子孫やゆかりのある子を紹介していきます。予想とは一切関係ありません。それでもよければどうぞ。セユンマカロン、ときめき太郎、ザロック、ゴベルナーレリコ、ボーグアルタイル、ピースヒロフェイス、ブラックサンライズ、雪はリザクラ、ヨリのサルティア、ビスパメンテ、マリネロ、マイネルデステリオ、グッドロマンス、ラグアグロオ、トルーマンテソーロ、ヒューゴ、夏一番、アドミラルシップ、タリフライン、ウィーン・マクシマム・ミスター・ GT、 ドゥラモンド、ビジュノワール、サンカルパ、日本ティロゴルディ、アンドゥーラ、北サンミューズ、タガノア・ミカル、ドゥマイシング、ウィーン・デイジー、マイネルズ・コット、エイカイ・ゴールド、エイカイ・ソウル、ナミブ、タガノ・トラリア、タイセイ・クラージュ、トゥルブレンツ、サトノ・クローク、バンブーグローブ、ブラーフィ、ゲンパチ・ムサシ、サンライズ・エース、マリオ・ロード、スコール・ユニバース、オルダージュ、カール・ホワイト・イブ、ケイティ・キセキ、デルマ・ベーダ、ザッツ、チア・ブリス、ペイシャ・キク、ナムラ・ダリル、ベルディッキオ、ピーク・ブルーム、優位の鼓動、サクセス・パルス、モンテイ・ゾラ、シャーン・モッセ、アポロリアム、サイモン・デモンド、サクセス・エース、名称・ホオズキ、誰も止められない、リラックス、コルト・バージ、見勝手読んでいい、リサリサ、ベッター・ホルン、イリス・アスール、天道、ランス・オブ・プライム、ブロンド・ケリー、エティエンヌ、ラレーヌ・デリス、カネフラ、ヒロイック・テイル、キタのビジョン、アビエルト、名称・ドードー、ディスペランツァ、トランキリテ、ジェロニモス、ペプチド・セーヌ、ルール・ザ・ウィングス、セレナイト・グレー、テイエムのジギク、第五竜神、当選レスター、カラーオブジアース、レアパーディタ、カルマンフィルター、エンピリカルルール、ラスカンブレス、花祭り、ニースライト、タッカー、グエンフィバル、カーリングホリデー、エオーナス、セユンシリウス、アンバーホーク、キーチズカンパニー、グランサバナ、ビースタル、
サウスジェラート、シリウスコルト、サンライズアース、西のスーベニア、グランデーロック、エアミアーニ、カエセイマーシャル、グランドエスケープ、ジュンナトゥール、ハイグッドワールド、テイエムリベスト、ラリッサ、タガノエクレール、ゲインサポート、アスターディゴン、ボンフェット、カイトレッド、クレアチオーネ、ハリウッドパーク、グルーブビート、ディープマインド、エムズマインド、ビナカントー、プルートマスター、テイエムマジック、サムハンター、日の出帝王、湘南大神、セグレドステリオル、クレバーテイスト、ハイエンド、名称ユズルハ、ペプチドナイル、ミルトクレイモー、クムシラコ、ミツカネーリーズ、ラディッシュダンス、ロードレベランス、フラミニア、ジャスパーパローズ、ピピオーラ、アバンチリエ、ログラール、シュマンドロワ、ニシノスナイパー、ソリタリオ、カズキ、青いシン、マーベラスムーン、レッドバレンティア、アクションプラン、ステイチューンド、ルクスアドラー、名称またべ、バーネスト、カンティプール、マリのロマンス、ケーリーバンド、ビービーピケット、クリノアルバトロス、ペイシャラグリー、ソルトクイーン、竹の神聖、シールビーライト、北野マティーニ、チューアスプリング、おてんば娘、ガロンドール、キョウエイゲイル、ビューティービースト、バスターショット、アーススピリット、青いミモザ、北野マキシム、プラムダンディ、ディマイザキット、サンドブエテル、ドナレア、サンウイキョウ、コスモエクスプレス、ブリングライト、オリビアジデーム、アラゴナイト、カンザシ、アンムシエラ、ケイアイアンタレス、ミグラテール、AI キリシマ、ミスマ天皇、人生、プレパラシオン、タガノヘラクレス、名称ヨスガラ、ポッドロゴ、花火満開、深淵、名称ダジン、クリノビバーチェ、クリノエイブラハム、トラストボス、スピードパンサー、イケアマロン、黄色のトマト、ヤマニンデンファレ、デルタソ、名称エニシア、